経営に関するお話にじゃあ入りますね。まず経営に関する話ってドラッカー理論を話すとものすごい時間かかっちゃいますので、一番大事なことだけ今日はもうポイントを絞ってお話します。この5つが、一番大事です。経営者における5つの思想というところですね。経営者っていうとなんか経営を勉強してるっていうといかにも金儲けがうまいぞみたいな形でちょっと色々感じたなと思ってしまうのがちょっと非常に残念なんですけれども、経営を勉強するっていうことは、実はそうではないんですよ。レジュメの方でちょっと書いてあるんですけれども、経営っていうのはですね、2ページ目かな。経営とは線で引いてあります、4行目ですね。経営とは使命を持って組織が生産を高め成果を出し社会に貢献することであるっていうふうに書いてあります。金儲けというわけではないんですね。経営は、金儲け、営利主義ではありませんということです。ドラカーさんの経営は使命を持って組織に所属しているの力を引き出し生産性を高め成果を上げることで結果として社会に貢献する。これ奉仕主義っていう専門用語でね、奉仕主義なんですね。ですから営利主義ではないですよ。経営を勉強することは人を素晴らしい人に育て上げることが経営なのであって、それは社会に貢献することで、経営を勉強するということは社会に貢献するということはぜひ経営というのを勉強してほしいかなというところです。もう一度戻りますと、経営者の国立我々のミッションは何か、使命ですね。ミッションと使命両方よくドラッカーさんに使い分けるんですけど、どちらでもいいです。ミッションでもいいですし使命でもいいです。おしの方を使ってください。でまずこれが一番大事です。何が大事かといったら使命です。使命、はい、で次は我々の顧客は誰か、顧客にとっての価値は何か、我々にとっての成果は何か、我々の計画は何か、でこの5つがすごく大事です。我々の使命は何かというと、多分医者の方とかね、医療従事者の方とそんなに患者さんの命を助けることでしょっていう、あと健康を守ることでしょって言われるんです。それは、使命では、ないです。経営においては、医者としてのもちろん使命ではありますけれども、経営においてはですね、使命というのは、レジュメの方にも書いてあるんですけれども、レジュメの方ですと、経営者が、5ページ目ですね、使命が組織に与えるものっていうところがありますけれども、組織特有のものでなければならないです。そのクリニック特有の使命を持たなくてはならないところですね。よく地域医療に貢献するとかホームページで歌っているケースがあるんですけども、それだと何が本当の使命かわからないんですよ。皆さんに共通しちゃってるんで、世界平和の実現というのと同じになってしまうんですね。非常にその使命を持ったところで、じゃあ具体的にどうやって動けばいいのかっていうのがわからなくなってしまうんですね。だから使命、自分たちのクリニックはこういう使命でやってますって持たないと、なんかこうよくわからない気になってしまうと。目標が定まるんです。自分は医者なので、命を救って目標があったとしても、スタッフはなかなかついてこれないところがあります。要するにクリニック経営というのは医者個人が運営しているだけではなくて、スタッフみんなが共同して働くチームなので、医者だけ受ければいいというわけではないんです。だからみんなで考えてみんなで行動しないといいクリニック運営というのはいけないものですから、まず自分たちはどんなことで社会に貢献したいんだと、自分たちの使命は本当は何なのかということを常に問い続けて考えていくことがすごく大事です。でその使命が果たされたらまだ変えてもいいです。大体5年から10年で使命というのは変わってもいいというドラマが言ってますので、なるべく使命を考え抜いて、でそして使命を達成するに一体何が起こるのかということを考えていただけるといいかと思います。我々の顧客は誰か、患者さんでしょって言われちゃうんですけど、患者さんっていうふうになっちゃうと、まずこれも漠然としたんです。だったら私具体的なその、目標がなくなってしまうんですね。例えば、時計を考えてみましょうか。時計メーカーさんが、我々の顧客は誰かって考えた場合に、消費者ですっていうのと同じなんです。患者さんに答えるのはね。そうするとどんな時計を作っているか分からないんですよね。腕時計なのか柱時計なのか置き時計なのかというところですね。時計だけ考えてみますと、例えばロレックスですね。ロレックスですとどちらかというとステータスを、ね、求めている人たちに売ってます。だからロレックスさんの、顧客は誰かって考えるとステータスですね、見栄ですね、求める人たちがそうですし、セイコーさんの時計ですとどちらかというと時間の正確さとかそういうのを求めている人かなと思います。あと G-SHOCK ですね。カシオさんの場合だったら、G-SHOCK カシオさんだったら、丈夫な時計を求めて全然壊れない時計を求めて電池とかね変えなくてもいいような時計が
欲しいという人が顧客ですよね。そのように、自分たちの本当の顧客って誰なのかなということを考えるのがすごく大事なんですね。で、あと顧客にとっての価値は何かっていうところですね。こうしたら絶対治るよっていうふうに言われてもですね、それが患者さんにとって受け入れられたことであれば、それは価値を考えてないのかなというところが言えますよね。自分は手術してほしくないのに、じゃあ手術した方が絶対治るんだから手術しなさいよっていうふうに言ってしまうと、正解は確かにそうかもしれないです。でも患者さんは受け入れてないわけですね。そこを無理強いしてしまうと、患者さんの価値を、無駄にしてるのかなというところが言えます。で、我々にとっての成果は何かと、ね、患者さんは治って喜んでいただけば、確かにそれは成果ですね。それ以外のものも少し考えていただく必要性があるのかなというところがあります。で、我々の計画はね、これも計画の目標っていうことですね。どんな目標を達成すれば、組織は社会に貢献できるのかということも常に考えて経営を行っていただくといいかなというふうに言います。この5つが非常に大事です。常にこの5つを、自分と自分の組織とそしてスタッフに問い続けることが大事です。だからうちのクリニックはうちのリーダーたちにですね、必ず自分たちの使命は何かというのをしょっちゅうやっていますので、顧客は誰かとか価値は何かとか成果は何かとか、この4つの質問に沿って、いつもプリントを配ってですね、書き込んでもらって、そういうふうに考えてるんだねって、でも違うよとか、そうだねっていう形でやっていってます。で、経営者の仕事をですね、クリニック経営者になるということはですね、どちらかというとお医者さんってずっと経営者になってもですね、感覚としては、野球選手でいうと、バッターのままというかピッチャーのままなんですね。経営者になったという自覚がないケースが多いです。学会に行って医療技術を学んだりとか医療知識を知るのはもちろん大事なことなんですけども、経営者になったわけですから、それだけではダメですよということです。要するに野球選手が監督になったり、あとジェネラルマネージャーになったりするのと同じことなんです。でも経営者になったにもかかわらず、なんか見てると、学会の方に行って点数稼いだりとか技術を学んだりとか、それはもちろん大事なんですけども、経営者になったということの自覚を持っていただきたいというところがあります。もう監督でもジェネラルマネージャーですね、どちらかというとね、他のことをやるわけですから、ですからいつまでもその技術を追求するだけではなくて、経営というものも考えないと、自分の満足はそれで上がるかもしれませんけど、本当に患者さんってそれを求めているのかなとか、スタッフは本当にそれでいいのかなということも考えておかないといけないということですね。で、経営者の仕事っていうのは、マーケティングのイノベーションによって、顧客を創造することです。で、マーケティングのイノベーションというと、なんとマーケティングと市場調査っていうね、イメージがあります。このところで会議をすれば半径何キロに競合員が少ないので、患者さんが何にしていて、そういうことがマーケティングではございません。ドラッカーさんですね。で、イノベーションというと車ね、トヨタの車とかイノベーションとかですね、少し燃費が良くなったとかね、形が変わったとかってイノベーションのイメージがあるんですけど、そういうのがイノベーションではありません。こちらも、レジュメの方にあるんですけれども、レジュメのですね、2ページだったかな。2ページ、ごめんなさい、2ページじゃないですね。4ページ目ですね。4ページ目に経営者の仕事とはっていうふうにあります。マーケティングイノベーションによって顧客を創造する。マーケティングが一般で思われているのは市場調査のことではありません。顧客が求めているものを探し出して、それを提供して満足を与えることが顧客の創造ですよということですね。で、イノベーションも一般で言われているような技術革新のことではありません。新たな顧客の要求を探し出して、それを提供するための数のことをですね、経営革新と継続的改善ということですね。企業には常に変化を求められて、変化を恐れることが大事になるので、常に変化してくださいねっていうことですね。だから技術的なことはもちろん進化していかなくちゃいけないんですけど、経営も進化していかなくちゃいけないですよというところが言えます。だからずっと同じオールドスタイルでやっていてはいけないというところです。だから当院の場合ですと、その紙カルテだったんですけども、電子カルテに変えることによって、イノベーションを果たしたのかなということになります。かなりスタッフの労力も減りますし、患者さんもですね、非常に好感を持って見ていただけるので、そのイノベーションは成功だったのかなということになります。で、経営者に求める3つの役割というのがあります。これすごく大事なんですけども、自らの組織に特有の使命を果たす。さっきお話した使命は何かと考えたときに、自分たちの特有の使命は何かっていうのをまず考えてほしいという。で、僕たちの、クリニックはですね、非
自分たちで考えました。で考えた結果が、子どもたちの未来のために世界で一番ハッピーな国を作るっていうのが自分たちの使命だというふうに考えたんですね。また、そこに至ることは後でお話ししますけども、それが自分たちの使命だと考えたんです。で仕事を通じて働く人たちを生かすということですね。これすごく大事なんですよ。スタッフたちは、奴隷ではないもんですからチームの仲間なんですよ。だからどちらかというとなるべく給料を安くして、ボーナスもこんなに与えたら、ちょっとうまく働いてやるだろう、うまく働くだろうというような19世紀のですね、アメリカ南部のメーカー農場の雇用主のようなね、そういう考え方はどうしてやめてほしいのかなというところがあります。ちょっと利益が出たりするとなんか変なリゾート会員っていうのがかかっちゃったりとかですね、それはどうなのかなとすごい言われたり、それだけ出たのであればあるスタッフの教育とかですね、スタッフは、本当に喜んだことをですねやっていただきたいんですよ。利益が出たらそれは自分の利益ではないんですよ。それはその組織の利益ですので、自分で独り占めしないというところがすごく大事ですね。なるべく人たちの働く人たちのですね能力を生かして、その人たちがなるべく世界に羽ばたけるようにですね育てるという気持ちを持って、国経営をしていただきたいというところです。自ら社会に与える影響を処理するために社会の未来について貢献する3番目です。簡単に言うとこれ、工場ができると、公害を出しますよね。そうすると公害対策を行ったりとか、製材会社でしたら、木材会社だったらですね、木刈ると針山になるから、ちょっと植林するとかね、そういった形だと思いますね。クリニックが、クリニックが害は出ることはあんまりないんですけれども、社会の問題っていうのもやはり出てきます。例えばですね、高齢者が、増えてくると、やっぱり健康を守れば高齢者も増えます。そうすると、寿命が長くなると、そうすると逆に社会保障費が出てきますね。それは当にどうしたらいいのかなということを考えていただけるといいかなと思います。当院グレートクリニックという、これも僕が考えたんですけども、一生懸命考えてグレートクリニックなんだろうと思ったんですね。グレートカンパニーという定義が、あったんですね。でそれをちょっと見て、グレートカンパニーってすごいいいことだなと思ったんですね。でじゃあグレートなクリニックも自分で作ろうと思ったんですね。そうして考えたのが、単に収益が大きいクリニックではなくて、崇高な理念を持って医師やその他医療従事者が自らの使命を理解して、自分に対して強い誇りを持って独自の文化を築き上げ、持続的に続けることができるクリニックのことである。これはアメリカのですね、シリコンバレーとかの会社とかたくさん回ったんですけども、そういうところですごく自分の会社の人をすごく自信を持っているんですよ、マネージャーさんとか。下の人、一般の人たちも自分の会社はこんなにすごいんだぜってことを堂々と言うんです。でもクリニックによって、院長さんは堂々ということがあるんですけど、スタッフ見てるとスタッフが堂々と自分たちこんなすごいところだっていうところってあんまり日本でないのかなと思ったんですね。これはあかんぞということで、そうじゃいけないと。自分の人員がこんだけ素晴らしいクリニックで自分たちこんだけ貢献しているんだって自信を持って言えるようなクリニックを作れるよというのが、こちらの、文言になったわけです。で最初僕この理念を昔作ったんですね。これは経営を始めて開業してから5年目ぐらいですね。大体最近はちょっと増えてるんですけど、やっぱり理念なしでやるところが多いですね。どちらかというと、ホームページ見てもあまり理念がなくて、あるとするとやっぱり地域医療に貢献するとか、健康を守るとかっていうふうに書いてあるんですけど、それはちょっと理念とはちょっと少し違うのかなと。組織特有のものを持たないといけませんので、当時やっぱし開業して5年目ぐらいで一番当時名古屋すごい好景気の時です。人が全然集まらない時だったんですね。で結婚して辞めていったスタッフの補充がなかなかできないと、そうするととりあえず入れちゃうんですね。そうするとどうなるかというと、お金目当てとか仕事目当ての人が多いんで、あんまりいい人材が来なかったんですね。そうすると、すぐ組織が崩壊してすぐ離職とかで、そうすると僕もイライラして上がったりとかしてですね、非常にお互いにもうまくいかなくなってしまったんですね。それいかんなと思って、何とかしなくちゃと思って、で患者さんとスタッフに優しいクリニックを自分はまず作ろうというふうに思います。